風でね。風がね、ねえ。なんかこの辺多いね。この前こアパートでしょ。本当ですよね。あれは漏電だったもんね。ああ、そうですか。いや、ここも結構これ飾るうちだから、漏電かなと思ったんだけど、家の中ですもんね。あれ電飾なの。そう、綺麗にイルミネーション飾るうちだから。工事現場かと思った。